フェリーターミナルでございます。フェリー大洗から北海道まで車で行けるフェリーですね。いやー、来てる来てる。サンフラワー、富良野に行くのか。富良野にいきなり行けないよな、内陸部だもん。北海道のどっかに泊まって富良野行ってる。でまず乗りたい、いつか必ず行きたいですね。よし、行ってみよう。ちょっとほら、これって YouTube ビアーじゃん。富良野に行けるわけないよ。船だもん。なんで富良野っていうのかよくわからないけど、苫小牧行きなんだ。へえ、いくらっていうか、見ればわかるかこれ。バイクの人はベルトなんだ。で誤爆による擦り傷および汚れがつく恐れがございます。How much? 値段はさ、その人が